今回は駿河区皐月町にあるクレガ的なお蕎麦屋さん黒麦に行ってきました。お店は住宅街の奥まったところにあったので、看板も結構ちっちゃくて分かりづらくてちょっと迷っちゃいましたね。そしてメニューはこちらですね。お蕎麦屋さんらしいメニューが揃ってて、温かいひな汁と食べるひなせいろなんかもありますね。ここにも温かいお蕎麦はかけそばの935円からありますね。酒の魚もありまして、アナゴの天ぷらや月見芋なんかもとても美味しそうですね。ということで今回はおせいろ天盛りを注文してみましたね。それではいただきます。まずは麺だけでいただきましたが、とても香り高く麺もピンと締まってて美味しいです。そして薬味とそばつゆでいただきます。美味しいですね。そばつゆにつけてつるりんとすれば香りと喉越しが最高です。天ぷらは大ぶりのエビ2本に万願寺唐辛子と白身魚がついてました。エビはめちゃくちゃプリプリで、衣もさすがに上品でめちゃくちゃ美味しかったです。そうやってうどんに比べて少し割高なんですけど、食べたら食べたで不思議とその分満足感がありますね。そばをたぐればたぐるほど、みるみるうちになくなっていく皿を見て、毎回あとこれだけかと寂しい思いするのも、これ恒例なんですよね。一瞬でなくなっちゃうんですよね。締めはそば湯で割ったそばつゆです。味加減もちょうど良かったです。本日もお越しいただきました。ご視聴ありがとうございます。